こんにちは、キャラマニアです。今日は森のみんなの学校に家具を置いていきます。ちょっと隙間あるけど横並びにします。教室、棚に本を入れて、こっちは絵の具セット。黒板周りにいろいろ置いていきます。教室ってなんかもっといろいろあった気がするんだけど、何が足りないんだろう。朝早く学校に来てお腹すいたくまくん。猫くんはお勉強。ランドセル背負ってるのかわいい。いろんな色のランドセル欲しいな。隣は保健室。先生の机。棚に薬など置いていきます。いっぱい置いたらかわいい。スペース狭いけど机と椅子も置きます。保健室に座っておやつ食べながらおしゃべり。良い子は真似しないでね。昔はこんなこともあったな。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いします。